今日のお牛座さんはどんな運勢かな。タロットカードで占おう。いくよ。せーの。今日のカードは愚者、総合運。希望にあふれた大きな変化の兆しがあります。ワクワク自由に新しい何かに挑戦しよう。恋愛運。新しい出会いや恋愛に対するアプローチを楽しんで、束縛は煩わしく感じるかも。仕事運。仕事では新しいアイデアがキラリと光る日。リスクを恐れずに仕事に挑戦してみよう。注意点。無計画は NG。他人の意見も参考にしつつ、自分の直感を大切に。あなたにとって今日が晴れやかな出発の日になりますように。明日ものんびり行こうね。